Akira!秋は話してでも保健室行かないんだよ。雨の日でも一人で長寿呼ぶんだよ。白血病でも自己ベスト更新すんだよ。 誰よりも負けず嫌いで上昇志向の塊みたいな父親と強がりで優しい母から生まれて恐竜みたいにたくましく育ってって言われて言い聞かせていた。だから 俺は広沢明を信じてる。だから言い聞かせていた。絶対に裏切るなよ。秋にいながら
僕は自分に言い聞かせていた。だけど僕はまだ知らなかった。信じることは戦いだということを僕はまだ知らなかった。明けない夜はないけれど、目覚めなければ朝は来ないということ、目覚めていても明けない夜もあること、本当にここなんだ。カズキ、迷子で保護したんですけどね、身元を確認するものもないし、お父さんに会いに行くんだって、まあ、そればっかりで。よろしいですか。はい、どうもすいません。サク、もう写真撮ってくれないの。サク帰んないとうちの写真撮れないんだ。僕とママはサクがいないと困るんだ。サク、嫌いになった？僕のこと嫌いになった？何かを失うことは何かを得ることだと、アキはそう言ったんだ。好きだよ、カズキ。大好きだよ。アキはそう言ってくれたんだ。空に消えてく星の